はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数 A の円周角の定理丸1をお送りします。で、円周角の定理ということで、まあ、懐かしいと思う方も多いと思うんですが、これ中3の時にやってるんですよ。で、しかも例えばそのなんだ、計算で使う時に使う技っていうのも丸々同じなのね、中学校の時と。なので今回はもう問題円周という位置づけにします。ただその円周角の定理がね、当時から苦手だったりとか学び直しをしている方にとってはそれは困るという方もいると思いますので、今回下のね、動画の概要欄のところにリンクを貼ってあります。で、それは自分のホームページに飛べるようにしてあるんですけど、そこの中3数学の56、57あたりです。数学のね、おそらくね、取り直しをして番号変わるかもしれないんですが、まあ、円周角の定理というタイトルがついているものがありますので、そこを見てもらえると、あ、こういう技があるんだな、円周角の定理ってっていうのがわかると思いますので、もしよかったらそっちの方も確認してみてください。なので今回はもっと問題円周として6問やっていきます。なのでできそうなのはね、ぜひ動画を止めてやってもらって、で、ちょっとね、不安なのがあれば今からね、自分が解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。じゃあちょっとね、前置きが長くなりましたけど、どうぞよろしくお願いします。じゃあ行きましょう。では円周角なんでね、もちろん円が出てくると。で、中学校の時は円周角の定理の動画でね、円に内接する四角形、こう四角形が中にくっついてる状態の技も一緒にやったんですけど、高校の教科書ってその内接する四角形でちゃんと名前が出てくるので、2個次の動画でそれを取り上げます。これはちょっと出てこないんですけど、ここに関しては。で、まずね、1番からサクサクっといきましょう。円周角の定理、一番基本的なやつだね。これはよく自分がスタート地点っていう言葉を使うんですけど、今こことここをスタート地点と2箇所決めます。で、その2箇所のスタート地点から O が中心なんで、この中心に向かってね、線が引かれてると。で、これを中心角って言います。この140度のところね。で、スタート地点から外の円周に、円周の上だね、に向かって線を引いた時のここを円周角って言います。で、2つのスタート地点で同じ共通ね、共通のスタート地点から出てる場合、中心角が140だったら円周角はそれの半分になります。だから140の半分なんで X は70度でございます。だからスタート地点が同じとか大事、この場合は。だからもしスタート地点が同じで X のこっちが50度って分かってたら、こっちは100度になります。2倍ねっていう関係になる。で、それを同じように使っていくのが2番。で、2番はここの X を出したいんですけど、まずスタート地点ここです。この2箇所を見ます。こっから中心に向かってる、ここが中心角です。今ここね。で、外に行ってるここが30度、円周角になるので、ここが30だったらここの中心は60度になります。60度。で、出し方まあいろいろあるかもしれないんですが、今回ここの三角形を見ると30足す50で80って分かってる。ってことは三角形のもう一個の角度は100度です。中で180度だからね、180から80引けば100度になると。で、その対頂角だからちょっと見づらくて申し訳ないんですけど、ここも100度になります。で、この三角形で考えると60と100が分かってる、足して160だと。で、さっきと同じで三角形の内角は全部で180だから、180から160引いて X は20度になると。こういった感じでやっていきます。で、次はですね、ポイントとしてはこれまたね、三角形、円の中に三角形内角と内接かくっついてるんですけど、その三角形ができてる時に一辺が直径の場合で、これどういうことかっていうと、ちょっとごちゃごちゃしてるけど、あ、回した。この三角形、ここ。これさ、見てもらうと、ここが、これ直径になってるんだよね。中心通ってるから。で、直径が一辺になってる時、ここ絶対90度になります、ここ。これはどういう風に作っても絶対になる。例えば、
円があるじゃないですか。で、1本、じゃあこっちにしようか。これ直径、中心通ってると思ってください。その状態で、どこで三角形を作っても90です。こう作っても90。これは必ずなります。円に内接する三角形だったらね。ってことは、そこが90。で、70ってもともと分かってるんで、この細いところ、ここ20度になります。90から70引くからね。で、ここで大事なのが、スタート地点。こことここでチェック。今出した20度のところ。この2つのスタート地点から、外の円周にピーっていってるんで、円周角になります。で、X って、同じスタート地点から出てる円周角なんです。これ、スタート地点が同じ場合、円周角は必ずどこでも同じになります。だから、答えから言うと、この20度とこの X 同じなんで、X は20度になります。では、じゃんじゃん、行きましょう。で、これね、わりかし引っかかりやすいやつですね。この形、よく出てくるやつ。で、これはですね、円周角の定理って、こういう、まあ、ブーメラン型とか、ひじり型って言いますけど、どこか。中が、こういう状態が一番よく出てくる。こういうね、なんかこう、尖ってこうなってる。ブーメラン型とか、ひじり型っていう、この形が出てくるんですけど、これも、円周角の定理使えるんです。この形でも。なぜなら、スタート地点。こことここって考えれば、こう引いたら中心角だし、外に行ってるから、これ円周角なんです。だから、あ、オッケーオッケー、中心角160で、あ、じゃあこれ半分だから80でオッケーじゃねみたいな。って感じで行きたくなるんですけど、これ一番引っかかりやすい。これ違うんですよね。で、何が違うかっていうと、この X は160の半分ではなくって、こっちの半分なんです。で、これね、イメージをするんだったら、例えば、このね、2個のスタート地点、ちょっと下に戻してください。ビーって。ちょっと書き直そうか。考えるときの、なんかポイントとして思って、下をピーって持ってくると、じゃあこの辺にスタート地点持ってこようか。こうなってて、で、X この辺にあるから、まあ、こんな感じっすよね。で、そのときって、ここの角度は、ここの半分っすよね。こっちじゃないよね。って考えたら、このスタート地点は、この下の、こうピーって持ってきたとき、下の部分はこっちに当たるから、ここの半分になります。じゃあ、この角度どうするって。一周360度って分かってるから、360から160引いて、青のところは200度だと。で、その200度の半分だから、X は100度と。こういう風にやってください。まあ、これも中学校の時にも本当ね、有名な引っ掛け問題ですね。さらっと引っかかってくれるやつです、これ。で、5と6がね、ちょっとごちゃごちゃしててややこしいんですが、まあ、やっていきましょう。で、多分ね、出し方ね、何通りかあるかもしれないんですけど、まあ、今思いつくままやっていきます。で、円周角だけじゃないんだけど、円の角度の問題の時、で、中心がちゃんとある場合ってよく使うのが二等辺三角形なんです。で、どういうことかっていうと、こっちね、上はないんですけど、今のところ。この問題、まずここですね。ここ。130の隣なんで、180から引いて、ここ50度ってわかります。で、大事なことは、ここ。この三角形。これ、中心から2つの辺が出てる。ってことは、半径なんだよね。こいつと、こいつは。同じ半径だから絶対辺の長さが同じです。つまり二等辺三角形になります。ってことは、二等辺三角形なんで、ここと、ここ、X で全部ね、こっち側ね、の角度は同じです。で、同じってことは、もともと50度上で使ってるので、残りの角度は130度です。180から引いてね。で、130度をこっちとこっちに同じく分ければいい。同じ角度だから。つまり割る2をすればいい。だから、ここもここも角度は65度っていうことが分かります。まあこれは二等辺三角形でよく角度の出し方で出てくるやつ。で、ここ65って分かったから、これちょっと使わないんですけど、ここ100度なんで、ここの角度、
お隣さんなんで、80度ってことが分かります。で、ちょっとごちゃごちゃしてて見にくいかもしれないんですが、ここの三角形最後、ここ。X 分からないです。でも、65と80が分かってるので、足せば145。145を三角形のね、180から引いてあげれば X が残るので、X は35度ということが分かります。結構出てくる。この二等辺三角形を使って角度出すやつね。ほんで最後です。ちょっとね、これ難しいです、最後は。で、これはごちゃごちゃしてるんですが、一個条件があって、AO と BD が平行なんです。つまり、こことここが平行になってる。で、わざわざ書いてくれてるから必ず使うと。平行は同位角とか錯角を使うわけだよね。で、これはですね、自分ちょっとこれ初見で解いた時に、まあ、補助線使ったんですけど、もし使わなくて解けるのがあるかもしれない。だからやり方ね、違うのは出てくるかもしれないんですけど、まあゴールにたどり着ければいいです。ひとまず自分がやったのは、ここに補助線引きました。こういう感じで。で、引くとさっきと同じで、二等辺三角形が作れるんだよね。そう。で、使うかどうかわかんないんだけど、特に、円だけじゃなくって角度の問題のポイントとしては、わかる角度をどんどん書く。特に導きが気づかなかったら。ゴールにたどり着く道筋がね、例えば、あ、こうこうこうでいけるじゃん、みたいな。だから例えばこれだったら、あそこ90出して、引き算して、円周角同じで、OK、ゴールいけるぜ、みたいな。そこまでの道が気づければいいんだけど、これみたいに、パッと気づけないときは、とにかくわかる角度を書く。それが使う、使わないは限らずに。で、書いていくことで頭の中が整理されて気づけるから。パッて。だからまず個人的なポンを持ってることですけど。なので、ちょっとね、話それましたが、半径、半径なんで、ここね、ちょっと見にくくてごめん。この部分は26度です。なぜならこことここ同じだから。二等辺三角形でね。で、同じになると。で、次に、まあ、どこ持ってこようかな。26だから、で、次が、ここ40なんで、ここに近づけたいから、平行でしょ？こうしてるから、ここ40度だよね。同位角なんで。で、あとは、あ、OKOK。導いた。今、ここ26度ですね。今出したやつ。で、よくこれ、錯覚の Z とか、錯覚の逆 Z って言葉使うんですけど、今、ここ、ここね。逆 Z ができてます、ここに。錯覚の。ってことは、この逆 Z を考えたとき、ここと、ここの角度は同じ26度です。で、スタート地点。こことここで考えます。今、この2箇所から、中心角26度です。中心に行ってるから。この2箇所から外に行ってる円周角どこかっていうと、こっからなんで、ピー、ピーと伸ばして、ここ。細長いけどね。これは中心角26の半分。やってきたね、ここでね。半分になるから、13度ってことがわかります。で、勝負ありですね、ここまで来れば。今、ここの三角形、ちょっとこれ書き出すね。ちっちゃすぎるんで。ここで勝負します。ちょっと大きく書くけど、あと。今、ここがわからない X です。ここね。で、今ここ13度出しました。で、ここは、隣が40度ってわかってるんで、180から引けば、ここは140度になる。ね、まあ、三角形の内角2個分かったので、もう勝負ありですね。足して153度。180から引けば、27度か。なので、どこに書くか。ここでいいかな。下でいいか。答え、27度と。これで終了となります。まあ、最後はね、ちょっとね、補助線が入る分難しくはあるんですが、ひとまず、全部ではないですけど、円周角でよく出てくるやつは、これで網羅できたかなと。で、最初にも言ったように、もう円周角自体が不安だと、中学校の時から。で、あれば、下のリンクに貼ってある、中3数学の56、57あたりかなを見てもらったら、問題演習にはなってるんですけど、そっちの方がね、円周角の基礎のところをしっかり押さえて説明させてもらってるので、もしよかったら、そっちの方もチェックしてみてください。では、今回は高校数学数 A の
円周角の定理丸1をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回もう一本だけ円周角の定理取るんですけど、これね、円周角の定理の逆っていうのをやります。まあ、これ高校で登場する内容なんですが、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。